100日でエニアグラムを理解する63日目国分太一さんタイプ3図ではここに位置します。 MC を中心としても大活躍でも MC だけじゃなくて、歌ももちろん歌うし、バラエティにも、出演者で出てて、もとにかくいろんな番組に出てて、もう出演本数が6年連続首位なんですよね。でこういうワーカホリックっていうのも一つのタイプ3の要素であるんですけども、やっぱり決め手はその表情オーラなんです。でいい言い方をすると非常に表情が豊かで、悪い言い方をするとぐにゃぐにゃ動いて安定しないんですよ。でこれ NHK の、ザ少年クラブっていうあのジャニーズの番組があって、長年司会されてて、それの卒業特番で、の映像が動画があって、それからピックアップしたんですけども、一つの数分間の間に、これぐらい、いろんな表情が、素で出てくると。演技で演技というかな、俳優として出るわけじゃなくて、そのなんかフリートークの中でこういうこれぐらい動くんですよ。これがタイプ3独特なんですよね。はい。でその中でエピソードも出てて、TOKIO が結成した最初の頃に、ベースとドラムも決まってて、あと、キーボードだけが残ってるから、キーボードをやるなら入ってもいいよみたいなこと言われて、もう全然できなかったんだけども、ゼロから練習して頑張ったっていうあのエピソードがあって、タイプ3、基本的にそのこの目的のために、自分のモチベーションを上げられるっていうか、もう進んで努力して、もうあるレベルまで達成させることができるんですよね。これもタイプ3の特徴です。まとめ、タイプ3の国分太一さん、この仮説が正しければもうめっちゃ努力家で、でも決してそれを他人に見せないっていうタイプ3でした。